ねえちゃん、俺、今行ってきます。東京で、一人暮らしの、大丈夫？あ、いや、平気だよ。すぐにたどり着いたら、連絡する。そっか。じゃあ、気をつけてね。たまに、何も知らない方がいい。いいとはいい。知らぬがほっときだ。でも。翔、もう決めたか？ああ、真実を知らずにままに生きられないのさ。彼女が君を捨てた理由。ああ。それが何があっても、僕は絶対に君を支えているよ。あの夏の最後の日、覚えてる？ああ、俺たちは海で散歩していってて、約束をしたんだ。そりゃ、2年前だった。人は言う、アバタもエクボだ。僕も同じかもな。レイ。もしも、君たちはずっと最初から一緒に間違えてたら？もし、それがそうだとしたら、僕は東京で一人暮らしのは簡単じゃないさ。けれどもし何か問題があったら僕は連絡してもいいぞ。過去のことを忘れて今に生きてるんだ。